破壊の気持ちよさを追求するべく効果音にも徹底的にこだわる開発チーム。岩安菜などの実物の素材から音を取る。その名もホーリーサウンド。同じ音の繰り返しではつまらない。破壊のされ方に応じた膨大なバリエーションの音を制作した。さらにプログラム上で揺らぎを入れ、音量や音域にも微調整を加えていく。ゲーム中に何千回と聞くことになる岩安菜の音は単に派手なだけではいけない。迫力は持たせつつも心地よくて飽きさせない。開発チームの執念の末に誕生した音色たちがドンキーコングバナンザの世界を彩っている。